なんかパートナー記念日らしいんだけど、なんかよくわかんないけど記念日らしい今日。6年ってマジ、え、嘘でしょ。ツイッチパートナー取れました、2017年5月19日、まさかの6年。俺6年らしいぞ、ツイッチのパートナー。じゃあツイッチ7年やってるじゃん。ツイッチ7年やってるけど質問ある？ AMA やります。 Ask me anything、 質問コーナーやね。テストありがとう。初恋、いや幼稚園だね。いや初恋幼稚園の時になんか2列になって散歩をして幼稚園に帰ってくるみたいなやつで、横になった女の子とこうなんか、いや横の子と手つないで歩いてくださいって言って横の女の子と手つないで7年前どんな配信してましたか？ツイッチ最初始めた時だよね。俺いや俺ずっと YouTube メインでやってたから、 YouTube メインでツイッチ来たのなんかまだ2年とかだから。ツイッチ来て個人的一番の宝物は何ですか、人以外で。宝？ PC かも。俺だよな、お前ら人間じゃないの。確かにお前ら人間じゃねえかも。お前ら人間じゃないから。なんかな、人との出会いとかしょうもない答えはいらないってことでしょ、つまりこの質問は。ああ、オフイベとかで手紙をくれる人がいるんだけど、それは全部取ってある。ついこの前歯医者で泣きました。河川さんは大人になって泣いたことはありますか？なんぼでもある。なんぼでもある。この前一人で YouTube 見てて、沢野ひろゆきが曲をやってるスターガーディアンの動画見て泣いた。沢野の良すぎる。沢野の曲良すぎる。歴代の二次会なのでガチで気が飛びそうになった記憶がない瞬間はありますか？マイクラ。マイクラでなんかエンドラ倒しに行こうみたいなやつ。俺だってここで寝てたもん。ここでマス持って釣りしてるふりしながら寝てた。どんな有名人でも一人だけ話ができるとしたら誰と話してみたいですか？喋りたい人なんかいないかもな。喋りたい、会いたいっていう感情が別にない。フェイカー！フェイカー！一択。配信始めた頃は心ないコメントとかに傷ついたりしましたが、配信始めたての頃に心ないコメントなんかない。やっていけばやっていくほど出てくる。で、あのね、傷つきます。傷つかない人は俺本当にいないと思う。傷ついて、皮膚が熱くなってくるの、どんどん。感覚が鈍くなってくるの、ずっとこうやって怪我してると。だんだん皮膚硬くなってくるじゃん。あ、これね、いいのがあったわ。途中から、エミヤ・キリツグ VS コトミネ・キリになるの、本当に。こいつ、折れた腕で、なる。折れた方の腕でガードすんの。もうバキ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 。キリツグが、あの、銃の、ここのところで、バーンってやった瞬間に、折れた方の腕で、ってやるときの綺麗になる。もし外配信するとしたらどういうことしたいですか？サイクリング。おじじのいいとこ教えてください。ない。今何問目？タイムショックいいって。2泊3日、知らない土地への旅行。配信者1人だけ連れて行けるとしたらどなたを誘いますか？のりやきかな？のりやき配信者じゃないか、でも。いや、おぼは違う。おぼはなんかパチンコ行きたいとか言い始めるから。いや、ボドカはね、ないね。俺、ボドカと2人あんまないんだよ。俺とボドカと、あと誰かいるんだよね、毎回。二人だけって、俺マジノリヤキぐらいかも。釈迦さんもないな。釈迦さんと二人でどっか行ったことない。ノリヤキしかないわ。選択肢がノリヤキしかなかった。悲しい。もし中高生の時に配信者と同級生になる場合、どなたとなってみたいですか？ウルカはダメだよ。学校来なくなる、多分途中で。ウルカは多分学校に来なくなる。あー、ゲームしてた、寝坊したー、みたいな。フェイカー？フェイカー？フェイカーと同期になって俺がデフトになって WCS 優勝する。オフ会開いてください。オフ会？いや俺でも焼肉オフ会したことあるんだよ、ディスコードで。あのスラム街で1000人焼肉っていう、20人ぐらいで。なんかもう煙がやばくて煙がやばい店だな。特に肉もうまくねえし、米ペチャペチャだし、なんやこれ。覚えてる、それを。ただ俺雑談のオフイベをやりたいなとは思ってる。なんかちっちゃい箱でいいから、酒でも飲みながら雑談できるようなトークライブ。トークショー？あ、それがトークショーなのか。トークショーよくない？トークショーやりたい。西原さん、俺トークショーやりたいです。あの、これを見てるゼータの人、西原さんにお伝えください。俺トークショーやりたいです。配信動画とする中で、やらない方がいい。やらなくてよかったこと。やらない方がいい？釣り。露骨な釣りとかやらなくてよかったなと思って。なんか、お、丸、やっていう人が
荒野行動でなんか97キルみたいな、で、あのタイムスタンプのところに隠して死体みたいな。わあ、これだけはやらないでおこう。で、今やらなくてよかったなと思ってる。あやちゃんとの思い出を一つ教えてください。思い出？滑舌さ、毎日悪いからちょっと無理かも。俺なんかね、あやちゃんが言った面白いことをメモに取ってあるんだよね。俺それ見たら書いてるかも。あやちゃんが寝てることに気づかなくて話しかけたら、あ、今ね、雲の上で寝てたの。これかな。これも思い出だと思います。今までのツイッチ配信で一番笑えたこと、ピングー。ピングーか飯かな。ピングーか飯、二強。飯はね、最近俺の中で、ね、トレンド落ちてきてる。今飯は俺の中で一旦来てるけど、ピングーはもう上がり続けてる。何回見てもおもろい。人生で一番困ったことは何ですか？どうやって解決しましたか？人生一番困ったことは、配信者をやってるのに電車でうんこを漏らしかけたことですね。解決方法は、一軸間蝶を刺した時のことを思い出して足をクロスさせてケツの穴を力で閉じました。ネットの友達どうやって作るんですか？声をかける。コミケには出店しませんか？多分しない。もっとバズってほしい配信者はいますか？俺です。挫折経験した時どういうマインドで乗り越えましたか？死にはせん。高校生になって1ヶ月経ちました。未だ友達が0人のままです。ロールで友達できますか？できるけど作らない方がいい。1日だけ過去に戻れるとしたらいつに戻りたいですか？あやちゃんと出会った日かな。髪のセットとかなんかしてますか？乾かしてるだけです。一番好きな声の VTuber。 これね、あやちゃんに聞いたら、それはもうね、くもりみたいつって気色悪かったの覚えてる。でも最近の推しがいて、マジで最近の俺の推し VTuber、 この子なんだけど、この子最近推しです。でもみんなが知りたいのはそういうのじゃないんだよ。声でしょ。あんまりないかも。あんまり。いや、でも俺が、あやちゃんに質問されたんだ。 V スポで一番誰の声が好きって言われて、エマちゃんって言ったんだったかな俺。それであやちゃんに聞いたら、それはもう決まってるでしょ、かわりめた。思い出した、その流れだったわ。配信中ヘをしたくなったらどうしてますか？してます。答えられなかったらすぐ大丈夫です。今までプレイした中で一番良かったエゲ。エゲって何のことだろうね。エゲって何のことでしょうか？車輪。来週20歳になるんですが、初めてでおぬぬめなポシャケありますか？きっしょ。今日彼女と1ヶ月記念でお花プレゼントし、キスしてすごい幸せです。これって恋ですか？得意料理なんですか？チャーハン。和泉さんって性格そんなになさそうに見えるんですけど、バカみたいにしこってたしちゃう。死ねえお前マジで。俺の答えはこれや。100万貯まったので、またVIPでスマブラしてくれませんか？やらない。河川さんはリアフレと絡む時と、かわいそうだからポイント戻してあげない。関さんの尊敬してるところないかな。嘘関さんの尊敬しているところ、いや、この前打ち上げやったと思うんだけど、座下線の。本当にロールやってる人って何も言わずに帰ったんだけど、関さんはお金をね、置いて帰ってたの。言わずに。多分俺に言ったら断るじゃん。当たり前だけど。だから他の人に渡して帰ったの。なんだろうな。最強に空気が読めると思う俺。俺が知り得る人の中で最も空気が読めるかもしれない。優しくて太いって感じ。どうもー、一郎目でーす。どうもー、二郎でーす。嫌なことされた時にイラつかない方法ってありますか？ありません。朝起きて口臭いのに注意したい時どうしてますか？来年小学校の先生になる予定です。よかったなって覚えてる先生はどんな先生ですか？俺はだけど厳しい先生かな。本当に怒ってくれる先生。でもね、怒ってくる先生、俺2種類今まで怒ってくる先生がいたんだけど、スパッて怒る先生がマジでいいの。なんかネチネチさ、さあお前さ、なんか言ってもさ、あんたらあんたらが、いや、もう3人いたな。3人中2人がそのネチネチタイプだったの。そのネチネチタイプはね、本当にゴミ。そう、雷神さんみたいにこの時間帯にジャングル食ってるお前のライターで見たことあるか？
それ結構ネチネチだな。マイルってマイルってチーハーナイスの方がいいの、まだシャーさんみたいに、おいねー、いやーキャッチャー、キャッチャー無理だ。じゃあどうしたらいいんですか。じゃあ一回この視界ないところで隠れて、ここに来たやつ捕まえよう、キャッチじゃねえかみたいな。そのキック意味ない、そのキック意味ないがいいの。だからリーシンのキックミスった時に、多分ライジンさんだったらそのキック本当に意味ないって言うと思うんだけど、多分シャルさんだったら、いやさ、そもそもなんでここで蹴ろうと思ったのか、まずそれが知りたい。なんかね、高屋からは殺気が感じられないみたいなそういうこと言うじゃん。多分ライジンさんみたいな先生になってくださいって言うと非常に良くないので、あのスパッという何が悪いのかを言ってくれる先生がいいと思う。クズアと初めて話した時の印象と今の印象、初めて話した時は、え、なんでこの人俺にこんななんかヘコヘコしてるんだろうと思って、失礼します、失礼します、何回何回思い出してもガチで思われ、今の印象は結構熱いやつだなと思うね。クズハの好きなところ教えてください。まあないかな、あいつゴミだし。転職しようと思ってどうするって。クズハの好きなところ、好きなところ、ゴミ、ガキ、ロールが好きかな。お坊さんとの初絡みの内容や印象、お坊は俺の中で視聴者で、なんかエーペックスで暴言吐いてるキャラ昆虫。ゼータが大好きなんですが、ゼータに入って良かったことありますか。逆に所属してからのこれはできないみたいな懸念点みたいなのありますか。入って良かったらやっぱザカセンができた。ゼータに入ってできなくなったことなんかなんかある。日清以外のカップ麺が食べられない。いやあのね、これ正確に言っとくべきだと思うけど、別に食えないわけじゃねえだろ、配信で食えないだけで。もともとカップラーメンをまずそんな食ってねえ。たまに食いたくなったら普通にカップヌードル食うし、カップヌードルかドンペイじゃん。だって味噌菌食べる、味噌菌日清だろうが。おい、ラオ食えねえ、ラオ食えるって、日清やって。あ、俺がプロゲーミングチームを作れない。昔スマブラ作ろうと思ってたのに、ゼータ入ってなかったらチーム作ってそう、マジで。あー、それ西原さんの悪口言えない。あー、これきついね。毎日言ってたのに、ゼータ入るまでは。知恵ムポの面白い思い出ありますか。自分は姉に蹴られて血が発射口から滴ったことです。チンポのおもろい思い出か。中学校の時に包茎をバカにする風潮あったじゃん。やばい、俺もバカにされると思って、今日は皮を剥いていくぞって言って、俺野球部だから、おいおいおい、刺激が強すぎるぞ、悟空みたいな、ニコニコ動画の勢いだけの悟空みたいな声の、あー刺激が強すぎるぞ、誰やー、ファンタのネタじゃねえ。ドラゴンボールのモノマネしてる人たちに謝れ。お前、世の中にドラゴンボールのモノマネしたやつ何人いると思ってんだよ。前やってた FF14 配信者のみ初見攻略するやつみたいな。コメント荒れそうな、コメント荒れそうじゃない。僕はお前ちゃんとシャーク入れろやみたいな。ちゃうねん、俺 ST のやつがターゲット引いたから俺のシャークまた CT やねんっつって、めっちゃ切れそうじゃない。頭ありお前だけ遅れてない。その本当に初見の人たちだけを集めて FF14 やったことないやつので、コメントもヒント一切禁止でやってて、タイタンだっけ、あの岩のやつボーンみたいなやつ、あれ俺らジャンプでかわそうとしたからね、衝撃をジャンプでかわそうとしよし飛べっつって、ジャンプでよけろっつって、おいかわせるぞっつってジャンプでよけれると思って、ずっとジャンプしてたろ。よくコメントのやつ突っ込まなかったな、今思えば。配信者で裏表ある人いますか。お前バカじゃねえの、言うわけねえだろこいつ裏でやべえよとか。ちなみにいないね、裏表あるやつ本当にいないかも、裏でえぐい人。ローレン裏表ある。ローレンは裏表あるよ、裏が綺麗で表がねヤニで汚い感じ。リリムは昔人をイラつかせるコンテンツと言われたことがあるそうなんですが、カゼンさんは自分を丸々なコンテンツに当てはめるのは何だと思いますか。なんだよこれ、人をイラつかせるコンテンツって言われてたの。クズハはそれ聞いて上から目線でムカつくって怒ってた。え、それ言ってた、え、リスナーに怒ったのクズハが。それを言う周りの人にムカつくって言ってた。熱いね。
クザ、そんな熱い男だったんだ。好感度上げ、好感度上げやめてよ。俺はじゃあ何、やっぱ人を幸せにするコンテンツですかね。視聴者がいないと配信者って成り立たないじゃないですか。だから僕やっぱ見てくれてる人、僕と関わってくれた人みんなが幸せになれるようなコンテンツを作りたいなと思ってます。Twitch ジャングルしたら友達が嫌いになったと言われました。何かダメなところがありますか。頭やね。今何問目、もうわかんねえよ。質問コーナー始めてもうすぐ5時間、5時間もやってんのこれ。あ、くさ、全部返却します。